はい、それでは実況プレイやっていきたいと思います。よろしくお願いします。さあどんなもんでしょうかね。分体が入る、みんな分体なんだけど、なんだこれ。さて何がいいんだろうな。ちょっとね、あの、ああ、やられた。さっきこのサーバー入ったんですけども、圧倒的に25対60、100ぐらいで負けたんで、で、相手のこの人たちがですね、B7C って人たちが、うまいんですよね。結構分体行動してきて。さあ、ちょっとチキンプレイしたいと思います。敵兵を発見した。最初の敵は片付いた。残りのやつらを探すぞ。当たってないね。ああいうふうに連携してきて、連携してきてやってきた、起こしてっていう感じでやるんで、相当ねうまいんでね、なんか分体行動してくるんで。それやって裏取れるか。逆サイドから来るかな。この差すごいですよね、点数の差が。もう こう突っ込むとね、5人ぐらい分体行動してるんで、ほんと厳しいんですよね。いろいろ言ってられないですね。いろいろ使う。AK12 か。あそこのポジションもう撃ち抜く自信ないですね、自分。頭。ああ、やられた。そんなにランクが違うんだっけ。AK-10 同じ人にやられた。ああ、トトトトトトンって感じ。エース52じゃ無理かな。ACW にしようか。やっとこっち側になった。いるね、もうドロドロ。
来そうだ、来そうだ。敵兵の姿を確認。あん。もう終わっちゃう。うわー、厳しいわ、ここ。気をつけろ。敵の兵士を発見した。オーバー。上にいるね。ああ見て、ああそこに隠れてた。それはうまいわ。登ったと思ってた、思い込んじゃった。でもセンス、モーションセンサーこっちどんにか置いて、この状態だから。これ以上前行けないな、これ。兵士を発見した。こちらに敵の兵士を発見した。オーバー。こちらに敵の。いやー、精一杯これが。あーあーあー、もう84。この BGCU のこのアイコンの人にすごい殺されてる気がする。やれた。あー厳しい。向こうのチーム軒並みいいって感じ。こういう時どうしたらいいか分かんないですね、本当。終わった。はい、ご視聴ありがとうございます。すごいですね、また大差で負けました。ちょっと厳しいかな、このサーバーは。次は抜けたいと思います。はい、ありがとうございます。またお願いします。